今年はここにジャガイモを植えようと思います。ここに去年掘った秋ジャガを種芋用に埋めてるはずなので、まずは掘ろうと思います。あるある、芽がちょっと出てきて、とりあえずこれぐらい出てきました。これをここに植えるんだけど、1列じゃなくて欲張って2列ずつこう植えようかなと思います。もう土寄せは適当で、それでこの米ぬかと鶏粉ともみ殻と土を混ぜたものを2列の間の辺にこうなるべく多めに、とりあえず肥料を入れとこうかなと思います。あと真ん中にしっかりやっとこうと思います。どうかな、多いか少ないか、少ないか、もうちょっとやろうか、奮発して。
お帰りですか。できました。2列ずつ3畝とりあえずじゃがいも植えました。種もうちょっと余りました。まあちょっと肥料も直前でまだ生っぽいからあれだけど、まあじゃがいもまだ今から芽が出る感じだったから一応育つんじゃないかなとは思います。それとまた里芋も掘り出して植えないといけないです。大量に埋まってるから里芋を埋めるとこをちょっと肥料入れて作って植えて、またこれからどんどんなんか食べたい野菜を今年は植えようかなと思います。本当はトウモロコシとか甘いやつをいろいろ植えたいんだけど、猿とかカラスとかいろんな動物が来てしまうからあんまり甘いものはここは植えれないです。ちょっと急だったけど、とりあえずジャガイモを植えれてよかったです。これで多分おそらく育つと思います。今日は終わりです。そしたら味噌を。こんぐらいかな。みりんで少し伸ばして、砂糖をほんの少し入れて、少し気持ち甘みを。このフキノトウを刻んだ後にあんまり長い間空気に断面を触れさせておくと黒っぽくなるらしいので、ザクザクと刻んだら早めに炒めて作った方が良さそうです。ちょっと味噌少ないかな。でも案外しなとなったらいいかもしれないから、とりあえずこの味噌でやって、もし足りないようならまたちょっと後で足そうと思います。よし、炒めよう。大体で油多くても良かったかも。ちょっと熱したこれで味噌を入れます。ちょっと溶いても良かったかもしれないです。まあ分からないんだけど、よし完成。このふき味噌もおそらくまた1日置いて、明日以降の方がこう味噌にふきの味が入って、ふきにも味噌の味が入って、全体がこう味が混ざってちょっと深みも増すというか、多分明日以降の方がおそらく美味しいのは美味しいと思います。今すぐでも食べれるけど。